朝日、そしてその後ろには宇治、さらに富士、そして大分にとか出るかもあって、ここまでがまず、あのオープニングだったので、大きな混乱をかけたというのに、実は12号店ではぜひ、その後ろ、有田、さらにその後ろの14番手、大分の後ろを完全に止まってしまったり、スローになってしまったり、そういったドライバーたちです。
どうしたんでしょうね、何かミスがあったか、最終コーナーから立ち上がって、中村さん、ホームプレートを通過、5秒ごとのペアスが高速度に来ました、スタッチまで、ほんの5、6秒あったのに、一気に進まってきました、まさかまだ大空に入っているというわけではないでしょう、6分間はまだたっぷりあります。中村会長、皆さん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